1kg 今日全員おじさんで、まあまあはい、アンドロの最終公演ですけども、まあまあね、最終って、まあまあね、はい、ちょっと意気込みお願いします。意気込みって、まあまあ、そのやってきたもん全部出すだけなんで、はい、まあ、前回やるからいいもん出せると思うんで、まあいいもん出しますよ、やるからに。じゃあ行ってきます。すいません、じゃあよろしくお願いします。お願いします。全員おじさんボリューム19です。動画って見られました？アンドルの、まあ、全員見てるやろ。そら、あ、そうですか。ほら見てますよね。イワシちゃんの踊るとこしか見てない。あ、見てる、見とけば大丈夫です。じゃあ見てるよ。あ、何の徳原はイワシが踊ってるとこしか見てない。ショコニャンはイワシが踊ってるとこも見てない。あ、なんか見てない。全部全部お前自分の SNS しかせえへんな。お前きっかけは、あ、きっかけはあの私がじゃあお願いします言うんで、じゃあ吐けたらすぐでいいの。涙をくらえて歌います。それは海で生まれた男の最後。終了になるかもしれない。もうダメした。音小さいですよね、ちょっと。もうちょい開けてもらって。このアンドルを全員おじさんバージョンにちょっとしていきたいと思います。で、後ろの方にですね歌詞が出ますので、ちょっと皆さん両サイド分けていただいて、いや盛り上がるやん、なあ盛り上がるって何か分かる、意味で分かる、意味で分かる、小さい声で。それでは皆さんよろしくお願いします。俺にとってアンドルとは、はい、でもまあ安藤さんが輝ける場所なんじゃないのかな。嬉しそうやし、うん、なんかこれで最終回は寂しいけどな。小原さん的にはもう第セカンドシングル、サードシングルやっていただき、うん、いっぱいやった方がいいんちゃうかな。まあ最後イワシの楽曲のせいにするっていう手もまだ残ってるからな、こっちには、まあ、それぐらい強い気持ち出してもいいんちゃうかっていうのを俺はちょっと思ってる。まあ、なんか何が跳ねるか分からん時代やしさ、アンドルが跳ねて紅白出てもらって、ほんじゃ、いや、あのアンドルのメインの人カザーナ・ケルズっていうトリオ組んでるらしい で別に俺らは認知してもらうっていう、そういう形も全然まだあるからな。まあまあ最悪、まあ、イワシの楽曲のせいにしてもいいけどな。信代さんってアンドルと見てます？アンドル、なんやろうな、僕が言うのもなんかおこがましいけどな、なんかなんやろ、青春青春かな。安藤さんなんかキラキラしてるもん、なんか僕はそれをねずっと守ってたけど、いつかねアイドルっていうのはその終わりが来てもね、まあそれもまあ儚いっちゅうか儚いけど、まあそれもね、まあ桜は散ったら儚いね、なんかあるやそんなあるや、それがまあかっこいいっちゃかっこいいし、うん、まあ、そういうことやな。うん、ボスさんよろしくお願いします。本日のアンドルなんですけども、星野さんにとってアンドルとは、アンドルとは、私にとってアンドルとは、立ちバサミですかね。立ちバサミ、あの生地を切るおでっかい重いハサミなんですけれども、ご存知？はい、あの立ちバサミですよね、その木の枝とかにいるやつ。違う、あ、ごめんなさい、ごめんなさい、木の枝と生地は違うからすいません、失礼しました。調べといて。立ちバサミというのは大きい、ハサミの中でも大きい、だからアンドルはあのでかいから、私はでかい人専門デザイナーなので、その中でもでかい、ハサミの中でもでかい、とにかくでかい、でかい。テラドルやん、テンドル。うわ
と、なんかあれですね、あのファイト前って感じだった。あ、ガウムやな、マサト、マサトの感じやな。確かにいいな。あ、やべえ、ごめんごめん、え、何なんか急いでる、なんか俺の無視されてる。何か何してる。こっちで広い広いところ見えるとこに。おはようございます。無視こぶりゃー。どんなやったか、ちょっと蓋開ける。はい、こうです。というか、まだリハ終わってないですよ。あ、そうなんで改造工房やってますよ。改造工房、いやいや、アンドルゴッコやろ。なんでこれ、ね、どういうことや。アンドルゴッコ、どう見てもアンドルゴッコやろ。いや、マジでいい入場シーンですね。あ、ほんま。全員おじさんボリューム19です。よろしくお願いします。ミスです。ミスしました。四国でもどこでもできる。今回感じやんね。すごいな。なんだよ。あれ中。なんだよ。私だって夢を届けます。それではアンドルです。どうぞ。イワシピン、はい、イワシピンとってアンドルとは挑戦、挑戦、はい、やっぱりあの無理だと思ってることって行動しないと無理だと思うんですけど、
アンドルはその壁を一個越えて挑戦することができたんで、やっぱりその挑戦です。今日お疲れ様でした。どうですか最後の。まあまあ最後ちょっとあの職業ありましたけど、まあやりきりました。はい、もうアイドルは卒業。まあそうっすね、ちょっとしばらくいいかなって感じですね。はい、しばらくってことはまたちょっとやりたい欲が出てくる。いやまあまあまあ、まあ、可能性はやっぱ残そうなんだね。僕はでもやりきったんで、はい、もう笑いに集中。集中しちゃうんだよ俺別に。まあでもはい、やるべきことが できたから何ですか、うん、2回もはいライブさせてもらったんで、はい、じゃあ最後アンドルを応援してくれた方にちょっと一言お願いします、はい、みんなありがとうな。またどっかで、ね。